では次は2015年かな、同じ1番をどんどんやっていこう。じゃあ1番、長い話だったが、なんとかもっと勉強しろということだと。長い話だったが、まあ誰かが話をしてて、 It was a long story, long talk, but なんとかなんとかもっと勉強しろということだ。 It means study more, もっと勉強しろ。 It is an imperative form, 勉強する勉強しろ。実に really、実にじゃないな、これ。まさか、まさか is、なんつうか、unexpectedly っていうか、ちょっとこれ使い方が難しいですけど、まさかそうだとは思わなかった。I didn't expect it like that, みたいな。万一ってのは、in case、まあ、万一って万に一つの確率ってこと。The probability of 1で、1、2、3、4。これ1万で、万分の1って感じね。確率的に万一もしかしたら there's a little possibility small but、if it happens みたいな。まあこれちょっと違うんだな。要するにっていうのは in short、 これ要っていうのは重要のようですね。重要って important ですけど、まあこのようなんだけど、important、 要するにって、要約っていう言葉もあるんですけどね、これ要約するとか、まとめる、何かをもうまとめ、 gist とか、まあ gist って、まあ、要点 important point、important point、 重要な点ってことだね。まあ要するに in short、 まあ人によっては要はとか言う人もいるけど、まあ要するにね、 in short、 まあ in short の他に何かあるかな。まあこれですね、解説はとりあえずあんまり2番、この問題さえ、even、まあ、この問題さえなんとかなんとか満点だったのに、だったのになーっていうか、まあ、これは if、 まあ解ければって感じ。解くっていうのは問題を解くって solve、 この問題さえ解けたのだったら because I could solve even this problem みたいな、ちょっとおかしいね、これ。解けつつってのは、と、まあ、解きつつだよ普通ね。解きつつ、まあ解きながらってこと、 while talking、みたいな、解けるとともにっていうのはなんとかと together with some solving みたいな、まあ at the same time of talk solving みたいな、解ければね。 but if、まあ、in this case the hypothetical、if I なんだこれ、 if I had solved this problem, I would get a full mark、だったのに、I would have got って感じかな。まあですね。じゃあ3番、近所の子供たちが、校庭スクールヤード、ね、近所 neighbor、vicinity、 近所の子供たち、the children in the neighborhood、校庭でなんとか遊んでいる、 are playing、 children are playing in the school yard、 楽しがちに、まあ、ガチにってあるんですけど、なんとかし、でもこの場合楽しがちとは言わないね、これ。楽し気味に、まあ気味にってもある、ありますけど、ダメだね。楽しげに、これですね。楽しそうにってこと。
楽しそうに、まあ、appear to be pleasant、まあ、looks、they look、なんだ pleasant、 楽しそうに楽しげに、楽しっぽ ぽくってあるけど、まあ、in this case おかしいね、まあ、楽しそうに楽しげにね。じゃあ次4番、彼のメールは意味不明だ。まあ、his email is 意味が不明、 meaning が不明っていうのは cannot understand、understandable みたいな、ununderstandable、 明らかじゃない、これ明らかってね、明るいだけど明らかってね、 clear、not clear、 not、 これ who は not だから、not clear、 明らかじゃない、まあ、unclear、 ununderstandable とか、まあ、meaning is under Canada、 we cannot understand this meaning みたいな、まあ、意味不明、よくわからないってことだね。これではこんな感じ、 in such a email、返事のし、まあ、しようがない、書くだけど、書くだから書きようがないって感じなんですね。返事、reply の、I have no way to write a reply みたいな。I cannot、まあ、write a reply、書きようがないですね。書きようがない。なんとかしようがないですね。なんとかし、しようがない。しってんするね、する。do。だからこれが、しますですね。ますフォームが入る、これね。だからこれ書きますだからね。書きようがない。じゃあ次、5番。広い部屋に引っ越したの、なんとかなんとか。新しい本をたくさん買うようになった。まあ、広い部屋に引っ越した。move to the wide room。broad room か、引っ越したので、新しい本、 new books、 たくさん、 a lot of、 買うようになった。 I came to buy a lot of books、 new books、広い部屋に引っ越したから move to the larger place、 a larger room、 so the、 まあ、 there is a capacity of buying a roomnew books、がきっかけ、引っ越したのがきっかけに、きっかけにってのはちょっとおかしいんだよな。きっかけってのはトリガーみたいな感じ、引っ越したのとじゃないな、これ引っ越したのをだね。引っ越したのをきっかけに、もこれはもうあれですね、きっかけはトリガー、なんつうかな、 with a trigger、 これを as a trigger、引っ越したの、of move、 なんていうかな、moving、make the moving as a trigger みたいな、まあ、なんとかをきっかけに、ね、引っ越したのをきっかけに、うん、まあそういう感じでね、にかけ、まあとにかくこれ、いっぺんにこれ覚えた方がいい、なんとかをきっかけにと、いくつかも例文を出せばいいんだな、なんとかしたのをきっかけにと、なんとかしたの、普通なんとかした、するのを、はするのをきっかけに、したのをきっかけにだな。まあ、じゃあ6番。大雨で川から水が、まあ、溢れ出した。これ溢れるってね。pouring out っていうか、まあ、溢れるってなんですかな。川があって、断面図書くと、川がこうやって流れてて、水がもう増水するって言うんですけどね、これ、増える。川の水が雨で増水する。まあ難しいですけど、水が増えるわけですね。で、水がどんどん増えてって、で、あ、ついに溢れ、pour out、なんて、なんですかね。これ堤防がある、レビーがあっても、こう、わーって、溢れ出す。コップ、例えばコップから、this is a glass or glass、水をこうやってって、これがついに溢れちゃうんですね。まあ、溢れる、
溢れるんだけど、溢れるっていうのはディクショナリーフォームで、溢れ出すと、溢れ出す、ちょっと汚いですよ、溢れ出す、出すって溢れ出るとかね、溢れ出す、うん、まあ溢れ出る、うわ溢れ出した、溢れ出た、まあ出すっていうのはまあ out、 go out っていうイメージ of、 so helping like a helping bowl、 bowl かな、まあ水が上げ出したって、上げるってまあこうやって up なんだけど、ちょっとおかしいね、水が走り出し、走るって run、 注ぐってのは pour、 pour into だね、これはね、注ぐってのは pour into、 コップに水を注ぐと、グラスに水を注ぐと、注ぐね、もう注意するっていうのは注意だね、注意する、 be carefulAttention, 注意、care 注ぐ、pour, pouring, pour, pour water, pour some drink、まあ、そういう感じで、まあ、この場合溢れるね。じゃあ7番、昔に戻れるものならってね、昔にも戻れるも、昔は、the old days, the past, long ago、ちょっとこれインクがおかしい、なんだろう、戻るっていうのは return、 go back で、これ戻れるっていうのは、potential verb、 戻る becomes 戻れる、ね、戻れる、まあ、ものならなんですけどね、もう昔に戻れるものなら、ね、if I couldreturn, if I could return to the、in my old days、あの時の失敗をやり直したい、I would like to って感じかな、やり直す、やり直すって、これやるってのは do です、する、まあ、やるってやる、やり直す、やり直すってのは、redo って、あ、なんだDo it again、失敗、failure、ね、failure をもう do it、 try it again みたいな、あの時の失敗、 at that time、ね、まあそういう感じで、戻れるものなら、まあ戻れない、実際は戻れないんですけど、 in reality っていうか、 actually we can't、 I can't but if I could って感じ、まあそういう感じですね。じゃあ8番、余分なものを買いすぎて、予算が何とかしてしまったと。余分なもの、余分って、なんつう、extra things を買いすぎる。まあこれも too much、bought too much、I bought extra things too much って感じかな。So て、カンマでこれ、and、まあ、so って感じ、andSo、予算バジェットが、なんていうかな、予算が、不足、予算が、お、まあオーバーだな、予算をかな、まあ、予算がオーバーしてしまった、オーバーとオーバー、予算オーバー、バジェットオーバーバジェットっていうか言うのかな、ね、まあ実際だからこれがあって、予算がバジェットがこれだけの、例えば1万円だったら、1万円の予算のバジェット、10,000 but、 物を買いすぎちゃって、本当はこ This is a budget but too much pain, too much expenditure みたいな、余分、まあ、物をたくさん買いすぎちゃったね、まあ、over this、more than ね、 goal は goal ね、 goalset ミスするって、まあミスってこのミスとちょっとミステイクだな、ミステイク、make a mistake、 まあでも
オーバー、予算オーバーっていうけど、予算オーバー、予算をオーバーする、まあ、予算がオーバー、予算をだな、予算をオーバーだな、これ予算普通は。まあ anyway、 9番、私は友人の行方を必死に探したと。お、なんとか友人がどこにいるか見つけることができなかった、私は友人の行方ってのは何ですかな、どこへ行ったかと、 where she went 必死にってのは hard、 まあ探した、I searched the where my friends went and hard、 I searched hard where my friends went、 行った先方向みたいな、まあ行く、まあ、読み方はちょっと特別なんでね、スペシャルリーディング、行方、しかしってね、でもね、それでもそれだけ、友人がどこにいるか、まあこの行方だよね、この行方とどこにいるか、 where he is where she is、見つけること finding が、できなかった、 I could not、なんとかすることができない、ね、できなかった、 past、I could not find the where he is、それなのに、まあ、それなのにだな、それ nevertheless っていうか、 nevertheless って言わないな、yet っていうか but って、ね、however、なんつうかな、まあ、nevertheless じゃないし、なんつうかな、まあ、それならって then になっちゃうね、なら if so then それからも then after、それでってのは so みたいな、それでまあ and so みたいな、それで、まあ、それなのにだね。それなのにっていうのは、in spite of that みたいな。in spite of that みたいな。そういう感じだな。じゃあ次、まあ10番まだある、ね。川田さんは、仕事がうまくいかなくて、何々している様子だったと。川田さん、まあ、the name, the surname, 川田さんが、川田さんは仕事、the job or work がうまくいかないってのは、まあ、うまくいくだと、うまいってのは good, well, so go well, be successful, successful, be successful, go well, うまく、で、このうまくいかないだと、negation で、unsuccessful, まあ、doesn't go well. So the job doesn't go well, didn't go well, or unsuccessful, wasn't successful. で、行かなくて、so みたいな。なんとかしている様子っていうのは appearance とか look、ちょっとあれだな、うまくいかない、unsuccessful, so disappear, disappointed みたいな。be disappointed、 イライラ irritated、 これイライラっていうのは、まあ、これオノマトペだオノマトペイヤですけど、イライラする get irritated、 イライラしているだと be irritated、感じだな、まあ、これかな、たびたびっていうのは、again and again、 many times、 旅ってこういうじゃんね、この度とか、この度 this time みたいな、この度はありがとうございました、 this time thank you very much みたいな、まあ、こっちの旅じゃないですね、これも旅ですけどね、これは旅行の trouble 旅です。ハキハキっていうのはこの答える時だね、ハキハキ答えたり言うだね、
ハキハキっていうのはもう clearly, very clearly っていうかもう元気よく in high spirit and clearly say、 そういう感じだな。ハキハキっていうか、ハキハキ、はいそうです、はいそうです、はいとかそんな感じだな。ブツブツっていうのはもうこれ murmur murmur to murmur みたいな、ブツブツ言う、文句を言うって、ね、文句を言う claim、ブツブツ文句を言うとブツブツつぶやくとかね、 murmur みたいな、まあ、そういう感じのオノマトペアだね。だからこれはうまくいかないんで not successful, not goes well, so irritated, irritate, be irritated か、イライラする、 be irritated かで、 get irritated, be irritated まあそういう感じだね。じゃあとりあえず